はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒のそれが友達のスタジオ収録バージョンについてですね。作詞は日暮さん、作曲は森本さんとなっていますね。この曲はテンポがとてもゆっくりで、子どもたちもとても歌いやすいようになっていますよ。幼稚園、保育園ぐらいなら園の中でもすごい歌われている名曲だと思いますね。私もこの曲は結構好きな方に入るんですよ。皆さんはどんな曲が好きかコメントなどでも教えてくれると嬉しいです。はい、今日はお母さんと一緒のそれが友達のスタジオ収録バージョンについてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。